うも、石戸です。さあ、研修医生活68日目、7月13日。この日はどんな一日だったかというと、言葉の意味を知った一日でした。その模様をお届けしたいと思います。さあ、研修医生活68日目。この日は言葉の意味を知った一日だったというふうにお伝えさせていただきました。何の言葉かというと、当直に関する言葉ですね。研修やってみて初めて知ったんですけど、当直っていう言葉ってもっと突き詰めれば、突き詰めるっておかしいですけど、もっとこう深く言葉の種類があるんですね。どういう言葉があるかっていうと、副直、そして宿直、そして日直、さらに当直っていう言葉があるんですね。これらの意味がよく分かってなかったんですけど、ちょうどねこの日に分かったんですよ。ということで今日はね、この4つの言葉のね意味についてお伝えしたいと思います。もしあなたが医大生とか研修医の方であれば、ね、この4つの言葉の使い分けを知っておくと便利だと思うので、ぜひね参考にしていただけたらと思います。それでは早速説明していきましょう。さあ、当直に関する4つの言葉について。そもそもね、当直に4つの言葉があるとかって知らなかったですからね。ただ研修生活を始めていて違和感は感じてたんですよ。何か先生と話すときに、何日は当直が入っているんでっていう話をすると、あ、副直ねって言い直されるんですよ。ん？ということは当直と副直は違うということかみたいなねよく直されることがあったので、なんかちょっと言葉の種類があっていろいろ使い分けられてるってことは薄々気づいてはいたんですけど、うまく言葉の意味は分かってなかったんですね。で、この日は精神科の先生と当直、正確に言うと副直の日程を決める話をさせていただいたので、その流れでこの4つの言葉の意味っていうのを知ったわけですね。どういう風に違うかというと、まず大きく分けてこう2つに分かれます。役割っていう意味で2つの言葉があって、時間帯っていう意味で2つの言葉があります。役割で分かれているのが当直と副直です。で、時間帯で分かれているのが日直と宿直です。当直、副直、そして宿直、日直っていうこの4つがありますね。で、役割って言ったこの当直、副直はどう違うかっていうと、当直っていうのは患者さんが救急車に運ばれてきた時に実際に見る先生のことを当直医って言います。で、この当直医の先生が当直をしているってことですねで、我々研修が何になるかっていうと副直なんですよ。副直医になるわけですね。どう違うかっていうと、メインで見るか補助をするかですね。研修医の先生っていうのは一人で医療行為を単独で行って、そのまま上の先生からの指示を仰がないってことは絶対にありません。僕ら研修医っていうのは何かするときには必ず上の先生がついてくれてます。それは当直の場合も例外ではなくて、一人で寝泊まりして患者さんを見るってことはありません。まあ、それだったらめちゃくちゃ怖いですよね。どんな患者さんが来るかも怖くて夜も眠れないですよね。今にも死にそうですって患者さんが来た時に何もできないですからね。なので僕らは必ず上の先生がついてくれてます。その上の先生が指示したことを行うのが副直医です。だから僕たち研修医は当直ではなくて副直なんですね。一方、先生方ってのは自分一人の責任においてその患者さんを見ます。副直医の先生がいなくても先生が一人で見るんですね。この一人の責任において見るお医者さんってのは当直医です。なのでこの先生方は当直をしているわけですね。いいでしょうか。この役割で分かれているのは当直と副直の違いです。なので僕たち研修医は副直なんです。一方、研修生活を終えた立派な先生方は当直なんですね。なので僕はいつも当直がって言ったら、あ、副直ねっていう風にこう言い直されてたわけですね。なるほどなるほどと。で、さらに時間で分かれてるっていう風に言ったのは、普段の平日は夜寝泊まりするものしかないんですけど、時間外で病院にいるのって。だけど土日祝日ってのもお医者さんで常にいなきゃいけないですよね。じゃあ日曜日とか祝日の場合っていうのは、朝から夕方までの時間と夕方から夜にかけての時間帯っていう2つの時間帯、お医者さんがいないといけないじゃないですか。その朝から夕方までいることを日直って言いますね。日中に当直してるから日直なんでしょうね、おそらくで、夕方から夜、そしてその次の朝にかけて当直する先生のことを宿直って言いますね。宿泊して当直をしているからでしょうね。もちろん僕ら副直医が行ったとしても日直、副直って言います。日中に副直をしているので日直ですね。また宿泊して副直をしているので宿直ですね。という形で日直、宿直っていうのは時間によって分かれてるんですよ。したがって名前の組み合わせ的には当直で日直とかね、当直で宿直って言い方、副直で日直、または副直で宿直っていうような言い方があるってことですね。ここがねよく分からなくて困惑してたんですけど、ようやく分かりましたね。そんな疑問が解決された一日になりました。
なるほど、日直、当直、副直、宿直の違いが分かってよかったですねと思った方はね、ぜひ高評価押していただけたら大変嬉しく思います。また石戸の日テレでは僕の研修生活の模様をお届けしてます。まだチャンネル登録してないよって方はこの機会にぜひチャンネル登録していただけたらと思います。また各種 SNS、 Twitter、Facebook、Instagram も更新しておりますので、そちらの方もよければぜひチェックしてみてください。概要欄の方にリンク貼っておきますので、よければぜひチェックしていただけたらと思います。特に Twitter の方頑張って更新してるので、よければそちらの方だけでもいいので、ぜひご覧いただきフォローしていただけたらと思います。はい、ということで本日は4つの言葉の違いについてご説明させていただきました。この言葉の違いをね、意識したのはなぜかというと、実は精神科っていうのは当直のルールがありまして、まあ、正確に言うとね、副直のルールがありまして、平日の宿直を2回、土日祝日で日直宿直を1回やるというルールがあります。その時にこの宿直とか日直とか副直とかっていう言葉が出てきたので、ようやく分かったって形ですね。まあ、そうやって無事ね、精神科の副直の日程を決め、そしてそれ以外には患者さんのカルテを見て、患者さんのとこに行き、患者さんのカルテをまた書いて、病棟業もこなしたという形でやらせていただきました。まあ、やっていくうちにね、気づくことってあると思います。今回この4つの言葉の意味の違いを意識できたのは、実際に当直をするようになって、まあ、正確に言うとね、副直をするようになって気づいたことですね。そこでいろんな言葉が出てきて、あ、こういうことなのかなって分かっていったってことですね。やはり聞くことと実際にやってみることってのはやっぱ大きく違うなと思いました。もしかしたらね、学生の時にもこの副直とか日直とか宿直とかって言葉聞いたことがあるのかもしれないけど、全然身についてなかったし、全然聞いたこともなかった印象です。だけど実際ね、自分がやってみるとそういう言葉が出てくるので、その言葉の意味の違いってのを分かってくるわけですね。経験に勝る成長はないなと思った次第でございます。あなたもね、ぜひいろんなことにチャレンジしていただき、いろんなことを身につけていただけたらと思います。僕もね、いろんな経験を積み、2年後にはしっかりした当直医になれるように頑張っていきたいと思います。それでは本日はここまで。また明日の動画でお会いしましょう。 See you next time. チャンネル登録はこちら。